が一番大物じゃん。大物じゃあるんですね。これ値段から切るんですよ。どうですか。お、やったぞ。魚も手ぐらい早積んだらね。どっちかが硬い分が入る。両方あげんね、両方。両方あげたら持って出せん。よかよか。とりあえず竿場上さあげな。向こう方ばあげんけ。硬い分だけ。だから持つのか。向こう方だけ。向こう方だけ。やったぞー。やったー。おもろしょ。また引っかかった。坂本さんと体じゃなかったの？うわー、あんなお手。えらい多かね。あとばっかりですね。おー、やった。こういう男が買いのうぞ。やったー。一番。おお、太かったこれはおるぞ。です。やりました。フールを追いかけてみよう。こらに行こうと。実は針何号使えるとですか？おー、やった。
ね